こんばんは。今日はちょっと喋ってみようと思います。初めてなのでちょっと止まっちゃったりするかもしれないですけど、よろしくお願いします。今回は1週間の夕食を撮影しました。この日は夫が大好きな豚肉と白菜のミルフィーユ鍋です。トマトと豚肉を白菜に挟んで交互にそれをちょっと入れていくだけなんですけど、めちゃくちゃ簡単で、なのにすごい喜んでもらえるので、よく寒くなってくると作っています。これめっちゃ美味しいです。しかも本当に簡単。これ2倍速にしてるんですけど、夜ご飯作ってる時結構息子がぐずってくるので、最近ちょっと大変です。泣いてますね。白菜に挟んだら適当に切ってストーブの中に詰めていくだけです。本当に簡単。息子はちょっと限界になってくるとエルゴで抱っこしながらいつも料理してます。鍋だけだとちょっと物足りないかなと思って、他のおかずも作ってます。なんかもう本当にいつも適当で、これはごま油とニンニクとレンジでチンしたじゃがいもをちょっと毎回焼いて盛りかけて、もう絶対美味しい組み合わせですよね。塩振ってって感じです。それから一応サラダも、もうなんかお腹減って時間なくなってきて、適当に葉っぱと大根とオリーブオイルとお塩で食べました。なんかいつもいろいろ作ろうと思うんですけど、時間なくなってきて何品か諦めるっていうのが多いです。音楽が盛り上がってきました。1日目はこんな感じです。2日目は生姜焼きにしました。キャベツの千切りをしています。キャベツだったり人参だったりを切っているとソルが大抵見に来ます。息子が起きる前に夕食の支度をしようと思ったのですが、起きてしまいました。結構夕方ぐずることが多いので、今回も泣き声が結構入ってしまってるんですが、なるべくエルゴしないで夜ご飯を作りたいなっていつも思ってます。結構腰が痛くなってきたので、少し泣いてるだけだったらちょっと待っててねっていう風な感じにしてます。でもやっぱり泣くと気になっちゃって、エルゴなことがやっぱり多いですね。味噌汁は大根にしました。大根の味噌汁が一番好きです。最近足も結構動くようになってきて本当に元気です。生姜焼きとそれから今トマトのサラダを作ってます。
すんごいよく喋るんですよね。めちゃくちゃ元気です。玉ねぎは4分の1ぐらいです。半分切ったらちょっと多い気がしたので今減らしました。もうほんといつも適当なんですけど、オリーブオイルと醤油とニンニク、それから生姜混ぜてかけた。ニンニクと生姜かけちゃえば大体美味しいっていう。味噌汁の出汁は最近簡単なパックを使ってます。ゆるごしてても揺れてないと泣いちゃうので、結構揺れてることが多いです。ほうれん草とえのきの副菜ですかね。お酒で蒸して、柚子胡椒で和えました。結構つまみっぽいレシピが多いような気がします。今はビールとか飲めないんですけど、前はビールに合うおかずを結構作ってました。柚子胡椒入れて混ぜて完成。お肉焼いていきます。お肉は地元で有名なお肉屋さんのお肉です。お肉屋さんのお肉ってやっぱ美味しいですよね。またニンニクと生姜と醤油です。なんかかぶってるけど、まあいいとしましょう。みりんも入れて混ぜて、あー美味しそう、いい音、お腹減ってくる。完成。この日夫が遅かったので先に食べちゃいました。3日目、エプロンをつけると気合が入ります。3日目は夫が早く帰ってきた日だったので、ちょっと面倒くさかったけど、妹がたくさんエビをくれたので初めてエビフライを作ってみました。切ってこの黒いのを刺さないといけなかったんですけど、最初やったことなくてよく分からなかったんですけど、やっていくうちに結構簡単に取れるようになりました。ちょっと地味な作業ですけど、時間がある日は楽しく感じます。お塩と片栗粉を振ってちょっとまぶして混ぜて、お水で洗います。臭みが取れるのかな。でも携帯で調べながらやってます。なんか尻尾もちょっと切って水を出すらしい。なんかここを切るといいらしいです。全然かかってないけど、丸かったエビがまっすぐになりました。味噌汁のきのこと昨日の残りのきのこ、味噌汁は残り物で作ることが結構多いです。せっかく揚げ物するので、レンコンとかぼちゃも一緒にやろうと思います。卵と薄力粉で、結構エビの下処理で時間かかりましたね。うん、夕食作るのにこの日1時間半ぐらいかかったかな。プロも絶対やらないですね。うん、なるほど。
怖くて、いつもあまりやらないんですけど、最近ちょっとハマってて、美味しさに気づいて、頑張って作ることが増えました。切って、野菜だったら切って、揚げるだけだから、ほんと簡単で、いいですよね。味はちょっと面倒くさかったです。4日目。この日も夫が早く帰ってきたので、早く帰ってきたけど、簡単なものを作りました。辛い食べ物が大好きなので、韓国料理を作ることが多いです。韓国風かな。結構、なんか味見とかしながら適当に作ることが多いので、今ナムルを作ってます。ナムルって美味しいですよね。まあ、大体ごま油とお塩とまたニンニク、それから唐辛子も入れます。ほうれん草のナムル大好きです。ご飯が結構進んじゃうんですよね。あとビールも。韓国料理は野菜がたくさん食べれるのが嬉しいです。サンドゥブを作りました。またごま油とニンニク、それからひき肉と炒めて、本当はアサリとか入れると美味しいんですけど、この日はなかったので入れなかった。それからシーフードミックス入れても美味しかったです。それからネギも入れました。豆腐のスプーンで入れます。これも入れるだけだし簡単です。夫が息子と遊んでます。なんか楽しそうでした。お味噌も入れます。それから卵、いただきます。美味しそう。じゃあまずは四川豆板醤入れたので結構辛かったです。5日目、また韓国料理です。夫が鍋が食べたいということで、辛いのがいいというのでプデチゲを作りました。作るっていうよりも本当作ってないもうなんか切って入れるだけです。スパムがこれまた美味しい。スパムはちょっと高いので、うちでは貴重です。具材も入れます。お味噌とお酒とコチュジャン。それからまたニンニク、生姜。混ぜて、お肉を炒めて、キムチも入れます。それから味付け、福岡県鉄さんのレシピを参考に準備することが多いです。はい、簡単。辛ラーメンを買って入れました。本当に美味しい。キムチとチーズ最高。うめえ。ではまとまりがないですが、これにて5日間の夕食終了です。最後までご視聴ありがとうございました。